ってきたら、ちょっと待てよ、どうしようどうしよう、俺ベンチに戻ろうと思っただけなのに、なんならお金預けようかなと思って銀行にね。ほい、また会ったな。そなたもこの村の住人たちと会ったということか。よそ者に対してあまり心を開かぬ年中のようだがな。なんか言ってたね、そんなこと。だが彼らは決して凶暴なだけの存在ではない。この空気に含まれる病は弱い獣の心を曇らせるが、彼らはそれに抗っている。強い心ってことか。あんまり強くないけどね。ちょっと缶コーヒーあげていい？忘れてたわ、動画用に買ってきたの忘れてたわ。最悪、ベッドの上にコーヒーこぼれちゃったまあ行くか。彼らは自らの知性と誇りを維持している。そして過激な伝統もな。一つ助言をしよう。彼らの長に挑むつもりならば、あの3機関だよね。そなたの鈍った釘では不十分かもしれん。あ、まだ戦わなくてよかったの。この近くにはハローネストの古い都があり、そこには鍛冶屋が、住んでいるという。彼を訪ねればそなたの旅は今までずっと楽になるかもしれぬ。あ、武器強くしてから挑戦しようってこと？拙者の道もまだ偉大なる都へ続いている。もしそなたが鍛冶屋を探すのであれば、我々の道が再び交わるまでに時間はかからないだろう。木で食い入れる、いいね、食い入れる、かっこいいねこいつ。なんか頼れる相棒って感じがする。一緒に旅しようよ。なんだけど、どっかじゃあ違う場所を行った方がいいってこと？でも一回戦っときたいよね。戦っとくにはちょっとね、お金が700円がね、とまたここに来るのがめんどくさいっていうね、ちょっと邪悪な心がさあるんだけど、ちょっとこっちの方から探索してみよう。でもし繋がってるようであれば、うん、普通に行けるもんね。何回も挑戦できるもんね。なんか怖いんだけど。怖くない？普通に怖いんやが。え？なんか上崩れそうじゃない？繋がりそう。うわ、声が怖えよ、声。もうホラーゲームで出す声やん、それ。PT でめっちゃ後ろから聞いたわ、それ。俺の後ろでその声出すな。合ってるよね。あ、アイテムあれ、しかもなんか強そうな像が立ってる。何？早掛け師？え？チャーム？おお、びっくりした。ちょっと待ってよ、チャームだよね。足が速くなるみたいな。早掛け師の名で知られるエキセントリックな虫の姿をしたチャーム。え？こいつが早掛けなの？あんまりそういう風には見えない。どっちかというとなんか鈍重な感じがするんだけど、見た目で判断するなってことだな。これを身につける者はより短い間隔でダッシュを行うことができ、下方に向かってダッシュすることもできるようになる。できるだけ早く動き回りたいものに最適。あー、いいね。今ダッシュの間隔ちょっと長いもんね。ダッシュとダッシュの間がそれでも短いか、まあ、これがもっと早くできるようになるということだよね。もういいんじゃないの。下にダッシュはどう使うんだろう。 RTA とかになるのかな。雑すぎない戦い方。倒せたからいいけどね。結構雑に倒しちゃうのがダメだねいけちゃうってのがさ。で今までこういうなんかいけなかったところもね、いけるようになると。あ、普通にいけそうだな。ほっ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 、結局一緒。何これ結局一緒なんだけど。てかあのホーミング弾てか基本的になんか爆弾に対するさ対策があんまり俺の中で見つかってないんだよね。クラゲもそうだったけど、クラゲの中身ね、デカクラゲの中身ね。ほっ、さあ登っていこう登っていこう。ほっ、降りていこう降りていこう。ここで食らってんじゃないよ。ここで下にダッシュとかいう猛者もいるんだろうな。え、むずくない？ダッシュか今の。あ、これ壁つなぐつかまりからダッシュできるんだ。じゃあ簡単だ。一回なんか俺指はてかジャンプしてたわ。なんていうかマリオの癖が抜けてないんだろうな、マリオメーカーの癖が。あー、絶対ここ。うわ、おいおいおい、そんな早く落ちると思わんかったわなんかこいつに言って落ちるのかと思ったわ。で、ちょっとこれヤバそうなやつ話しかけてみる。イモムシなの？何虫なのこれは。あー、お願い、私を置いていかないで。あー、ちょっとめんどくさそうちょっとめんどくさそうだな。
あなた私のこと忘れたの？やっぱりそう。みんな私のことなんて忘れちゃうんだから。あれ？あなたは、お前が忘れてんじゃねえよ。あなたの顔、あなたとっても。なんか俺昔から目覚めたものみたいな感じ言われてなかったっけ？あいつ、ホーネットにね。ごめんなさい、私迷子になっちゃったの。どうしてこんなところに来ちゃったのか、自分でもわからないわ。あなた私を、ブレッタを助けに来たの？自分のこと名前で呼ぶな。あかんあかん、それ。誰もが無視するこの私を。いや、まあ、やばそうだからな、一見。って勝手に喋んな。すげえ会話が進んでいく。こっちボタン押してないのに。ごめんなさい、あなたの顔を見てたら私、だって信じられないの。わざわざこんなところまで私を助けに来るなんて、私のことなんて誰も。めんどくせえ。めんどくせえ、こいつ絶対モテねえわ。ごめんなさい、いえ、ありがとう。そのもう行くわ。街に戻るの、家に帰らなきゃ。間違うの？どこ？ダートマウスのこと？ピン、そりゃ、猫。なにこいつ。完結してんだけど。お前ちょっと右に行ったら、お前の体重なら絶対ここ落ちたぞ。まあいいや。てか繋がらなかったね、結局カマキリとは。でもまあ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 いいのかな、分からん。どうしよっかな。カマキリの長と戦いたいな、戦いたいな、戦いたいけど戻んのめんどくさいな、時間かかるよな。あれ、いけないんだけど。マジか。もう一個何かしら、俺今体も上に伸びてる。もう一個何かしら、アクションが増えるものがあんのかな、この感じだと。なんでいけないもんね、明らかに。んー、じゃあ下降りていく。ああ、カマキリ族のもの繋がってんじゃん。これである程度ショートカットできんじゃないの、ここの道ね。意地悪カマキリのところに行きたいんだよ。あとなんだこの意味ありげな、え、なんもないの。なんかすげえ意味ありげなグラフィックなんだけどね。なんもないのかな。あ、アイテムもある。いいねいいね。アイテムが少ないからすごいアイテムのありがたみがあるよね。放浪者の日記。あ、これか。放浪者の日誌か。日誌ってこういうアイテムなんだ。遥か昔に死んだ放浪者が残した日誌、すでに忘れ去られた言葉で書かれており、そうなんだ。誰かに読んでもらうって、昔から住んでる誰かに読んでもらうってのがあるんだろうな。ハローネストの遺物の一つだが、王国の歴史に興味がある者以外にとっては大した価値を持たない。一緒か。ここは大した価値を持たないシリーズなんだな、この下の段は。で、上のものは主人公にとって有益な何かしらアイテムシリーズってことか。オーケーオーケー。ここ上に登っていく。ああ、お前か、この声。忘れてた、まずこいつの存在。いろんなとこにいるんだろうな。多分今、てか前は助けれなかったけど、今なら助けられるこいつってのがいっぱいいると思うんだよね。あー、若干足りなかった。ほっ、ほっ。どうしよう、これジャンプでいけるかな。いけるね、普通に。結構主人公の行動力が見くびってはいけないね。しかもなんかすげえ大事そうなアイテムのとこ来ちゃった。スポアシュルーム、チャームか。おお、これだ。由来下の段にあるな。生きている菌類によって作られており、ソウルに触れると胞子を放つ。ソウルをフォーカスした際に敵に与えるダメージ、敵にダメージを与える胞子を放つ。ソウルをフォーカスってあれだっけ、 B ボタンチャージのこと。あ、そうだわ。回復しながら敵に攻撃する手段が手に入れましたってことか。へえ、すごいね。すごいけど先に繋がる道じゃなかったな。まあ探索が広がったからこういうアイテムも手に入りますよっていうことだよね。でこれ女王の駅でさ、名前出てこねえわ。クイあいつ、放浪よく出てくるやつね、と会話するの忘れてたね。やっちゃったな。あと銀行ってここじゃなかったか。あれ銀行どこだっけ。よし行くぞ。ほっほっほっ、いけた。いいね。ハローネストのモンショーか。普通だな。まあいいや、オッケー。帰りは一発と。じゃあ銀行行こう。さあ銀行ここだよな。あ、覚えてるわ。お前ダートマウスに店を開け。ほんとなんでこんな怪しい場所にさ銀行作ってんのかな。記
900円ね。おお、1000円も貯まった。なんかチャーム買ってもいいね。てかダートマウスに戻ったらまたさっきのあのなんかメンヘラ感あるやつとかがさ、新しい店とか開いてるかもしんないね。あ、そうだ、ここも行けるようになってんじゃん、女王の駅の。すげえ、なんかね、マリオメーカー感がある場所ね。SP 持たない気すんな、失敗しちゃって。あ、これむずいね、2つ目のところ。OK。ほい。で、これは、こうして、これはこうか。OK! あ、ここに繋がるんだ。何？おー、なんだ、ハートのかけら的な？え、何？説明がナッシングなんだけど。え？あ、これか。仮面の破片。古代の仮面の破片。被ることで損害から身を守ることができる。あと3つ集めると仮面が完成し、より大きなダメージに耐えられるようになる。リアルハートの、あの、かけらじゃん。なるほどね。ハートのかけらが、みたいに。あの4つ集めたら自分の HP ゲージが1つ増えますよってことか。そういうのが道中にいっぱいあるんだろうな、この感じだと。 OKOK。 おお、来た来た。銀行にもお金預けてきたし、挑戦してみようぜ、せっかくだから。攻撃が全く通らないってこと？てか多分3対1だよな。王たちって言え、王じゃなくて。おお、びっくりした。おお、そういう感じね。ゲール G みたいな攻撃してくんだよね。 OKOK。 ゲール G の攻撃と、1対1なんかは別にって感じか。早いな、お前の部下全然その動き真似れてないぞ。ほい、攻撃当てるチャンス多いから復讐の魂使っちゃっても良さそうだね。ただ回復するチャンスはないか。ここだ。オッケー。あ、しかも右端にいたらあの円月輪当たんないね。それはいいことを知った。回復チャンスだあれ。ここにいたら当たんない。あ、でも当たりそうだな。たまたまか今のは。てかこれ一気に2体とか襲ってくるようになったらやべえよな。おっと、それは聞いてないよ。円月輪、これ円月輪。ここにいたら当たんない。オッケー、アンチ見つけた。ただ下から来るパターンもあるから、そこはちゃんと見極めないとねって話か。 OK。 あの攻撃、上からの攻撃は2回攻撃当てれるからいいね。なんなら復讐の魂当ててもいいよな。待って、あれはちゃんと見極めないと。ダッシュは出ないよ。やばい、早かけしだっけ、あれにならないとダメかもな。ほっ、回復までの時間がすごい絶妙だよね、このゲーム。なかなか回復できない。敵の HP が見たいな。ほっ、これで回復できる。 OKOK。 敵が基本円出してきた時はもうこっちのチャンスだな。回復してくださいっていう時間だ。てか復讐の魂は武器とか関係ないでしょ。だから復讐の魂メインで立ち回ったらさ、いけんじゃないの、そんな気がする。こっちの近接攻撃はもうおまけみたいなもんで、回復するための装具をね。おーい、これ端っこ見たら両方当たんないパターンあるかもしんないぞ。なんかそんな気がしてきた。お、倒しちゃったよ。それは聞いてないよ、それは聞いてないよ。それは控えめに言ってまずい。あそれはまずい、マジでまずい。俺の集中力が持たない気がする。なんかや回復もしないとダメだしね。うーい、最後3体とかになったらこれやべえな。そういうパターンもあるのね。円月輪に2パターンあるのがやらしいよね。どうにか復讐の魂を2体に当てたいな。さすがにそこまで優しくはないか。復讐の魂もどんどん使っちゃおうぜ。早くと1人倒した方がこれトータル楽なやつでしょ。ほいと。ただ動き自体はそんな特別な動きをしてくるわけじゃないから、円月にも基本真ん中にいたら後から対応できるね。見てから対応できるわ。 OKOK。 それは痛いね。まずいな、一発が結構命取りだよなこれ。うん、真ん中いても当たるか、当たらないかなと思ったけど、そんなことなかったわ。 OK。 どっちに攻撃あったかも分かんねえからなこれも。で OK。 回復したいよ、回復チャンスをどっかで見つけないと。
臨月院が多分回復チャンスなんだろうけどね。おお、ちょっと見えない見えない。どうなったまずい、これはまずい、これはまずいぞ。どうにか1体倒したい。そうか、3回攻撃してくるようになるのか、上からの攻撃が。それはまずいね。浮かずにこっちが攻撃できなくなっちゃったよ今。あーマジか、ちょっと待って、いける普通にいけるぞこれ。よし、第2段階ね。ちょそれが強いよね、普通に降りてくる攻撃。こいつが普通に降りてくるのがこのゲーム一番強いかもしれない、今んとこ。突進のために降りてくるのね。てか影倒すの忘れてたな。影倒さないとあれなんだよね、取得できる最大ソウル量が減るっぽいんだよね。だからソウルが溜まりづらくなってるのかもしれない、もしかしたら。ソウルって割合違うのかな。だとしたらちょっと溜まりづらくなってる可能性がある。2人の攻撃タイミングが微妙になんかずれ出すと強いな。今みたいに同時に攻めてきてくれたらそこまで強くないんだけどね。やっぱ2つに目をやらないとダメってのは難しいか。今みたいなとこは攻撃チャンスじゃなかったね、まあ、結果攻撃できたからよかったんだけど。復讐の魂もね、若干こっちの視界が悪くなるのがねちょっと問題だね。うわ、当たんなかった、マジか。上から来る、オッケー、1人倒した。うまい具合に今のあれかな、復讐の魂が1人に向けて行ってたのかな。ちょここで死んだらシャレならんよ。 SP3 もあるしね。しかもこいつに対してはアンチを知ってるんだから、端っこにいたら大丈夫なんだけど。そのまま倒せちゃう。ああ、いけるね。待って、3対1、いける。そこまで難しくない。やったぜ。これで俺はカマキリの王となれたってこと。なんかこいつら排他的だけどちゃんと守るところは守りそうだよね、礼儀。言っていいのこれ、いいよね。戻ってみる。なんか小心者のだからさ、戻っちゃうわ。お、すげえ。うわ、すげえ。完全に俺が上に立った瞬間だな今のは。気持ちいいぜ。あ、これめっちゃカマキリにやられた後かな。ん、暗闇の巣、これ多分後で来てもいいとこっぽいよな。でも別にあいつそんな難しいわけじゃなかったからさ、倒せない敵じゃなかったから行ってもいいんだと思うんだけど。てか暗いな。あ、お前おるやん。まったく薄気味悪い場所だ。お前もカマキリの王を倒したの。カマキリの王の威厳が一気になくなったんだけど。こいつがここにいることによって。道は暗くて迷路のようだし、突然凶暴な生き物が飛び出してくるし、ホラーステージやだな。しっかり準備が整っていないのであればさっさと立ち去った方がいい。だがもし先に進む自信があるというなら私の地図を買っていかんかね。お前はその先まで行ったってことなんだろうな。強えじゃねえか。テスト。二次用が足りないのか。そうだ、全部預けてきてるんだった。っていうか影倒さないと、まず。忘れてたわ。まあ一回ちょっと進めるとこまで進んで、死んで戻ってもいいよね、デスルーラしても。ある程度、地図変えるぐらいだけ字を貯めて、地図買ったらデスルーラって感じで、いいかなって気もしてるんだけど、ちょっと待って。何なんか巨大な生き物いる？ワームかなんかこれ。這いずり回ってんじゃないの？うわ、びっくりした！ちょ、2回攻撃すな。2回攻撃、おお！巨大の虫ってやっぱそういう系なんだ。ムカデか。やだなぁ。おお。こいつは別に、回復できるぞ。いいね。こいつは攻撃してれば大丈夫と思ったけど、そうでもないぞ。硬くない？試合が残らないだけで一応倒してる判定になってんのかな、これは。ぽいな。オッケー。
じゃあダッシュでこいつの間をホイホイと抜けていきましょうってことでいいんだろうな、この感じ。ちょそれは聞いてないよ。ちょ待って見つかない。どうしよう、これ下のこれは、あ、お金か。いっぱいいるんだな、このワームが。うわ、びっくりした、見えなかった。普通に死んじゃったよ。てかこれ初めて俺ロストしたかもしんない。まあロストっつってもカマキリに挑む途中だからすげえ少ない金額だったけど、まあいっか。どうしよう、一応カマキリ倒したくて倒したけど、まだカマキリの先は行かなくてもいい気がするな。一応先に行けるようになりましたよっていうことだけ覚えといて。適当すぎない？別のところに行こうか。うん、で今日の収録は一旦ここで終わろうかな、いい時間だし。というわけでここで今日は終わります。え、ちょっと待って、今なんか敬礼してなかったこいつ。ちょっと待って、もしかしてカマキリ攻めてこなくなった？ありえるね。でも俺が攻めちゃったからさ、悪いことしたね。なんかカマキリ一瞬敬礼してたよね。先入観で俺も攻撃しちゃったわ、こっちから仕掛けないとみたいな。そんな気になってた。おお、してる。わあ、すげえ。あ、上にいるやつもだ。すげえ、カマキリちゃんとあれだな、ほんと古い種族なんだろうな、そういうしきたりを守るというか。いいねいいね、なんかいい気分だわ。探索しやすくなったね。倒してから探索してもよかったのか、なるほどな。よし、じゃあ、あ、てか一つ気になる場所があるんだ、そこだけ見よう。この文章は変わったりしてない？あ、これは変わってないわ、さすがにそこまで細かくはないか。よし、つか、そうだ、新しくここに来たものに対してまたメッセージ威嚇しないとダメだもんね。俺だけのメッセージじゃないからこれ。というわけでじゃあ一旦今日はここで終わります。カマキリ面白かったね。ボス戦面白いな、このゲーム。いいボスばっかだわ。じゃあここで終わります。ありがとうございました。